嫌であったが、これだけは放っておくわけにはいかなかった。今日は病院に出かけて精密検査を受けなければならない。気は重いが仕方がなかった。あなたが診察するの？私は嫌ですか？嫌じゃないけど、他に看護婦さんたちもいらっしゃるんでしょ？それは病院ですから看護婦さんはいますよ。嫌だな。何がそんなに気になるんです？なんだか嫌だよ。医者が患者を診察するんです。ただそれだけのことです。病院じゃ何も夫婦だってことに気を止める人は一人もいません。そんなことを考える方がおかしいんです。そりゃそうですけれど。じゃあお父さんに見てもらえますか？ただ腎臓結石なら私の方が詳しいですよ。父も嫌。父に言ったらあなたに見てもらえって言うに決まってるわ。じゃあ覚悟するんですね。いやでももう逃れられない。私そんなに悪いのかしら？そのために調べるんです。何でもなければそれに越したことはない。何でもなければ痛むはずがありませんからね。いや、子供みたいにダダをこねるんじゃありません。いただくんでしょ。だから気が重いんじゃない？あら、どうしてですか？見ず知らずのお医者様に胸を広げてみせるよりよっぽどいいと思いますけど。あ、マッキーお昼過ぎに帰ってきますからお願いします。はい、承知いたしました。どうぞ安心してお出かけくださいませ。行ってきます。はい。あ、もし連絡あったら午前中は僕は外来にいるから。あら、今日奥様お見えになるんじゃありません？そっちは横丸君に任せてある。白状な旦那様。おはようございます。よう、いつ出てきた？昨夜だ。そうか。どうだマンション？いろいろありがとう。眺めがいいよ。うん。彼女一緒か？彼女って？お前の言うその家政婦さんだ。いや。そうか。あ、その方がいい。彼女は消えた。消えた？おはようございます。あ、おはよう。教授のところへもう挨拶に行ったのか？これからだ。あ、そうか。あ、そうだ、この間うちの女房が面倒かけちまって。その後どうだ？ああ、ありがとう。あれ以来痛みはないようだが、今日ね、診察に来ることになってんだ。うん。そうだ、歓迎会をしなきゃいけないな。いいよいいよ、そんなもの。じゃあ行ってくる。あ、先生、外来のお時間です。うん。先生、お疲れ様。ああ、奥様の診察、久坂先生がご覧になってらっしゃるんですって？うん。確か以前に肺炎をやられたんでしたね。ええ、女学生の頃に。レントゲンは取ったの？ええ、子宮で回しましたから今日の午後できるそうです。レントゲン室の大サービスだな。
ユキコは聴診器を通して自分の胸の内を草香にそのまま覗かれているような気がしていた。胸の鼓動は彼女自身驚くほどの強さで早金のようになっている。しかし同じ嫌でも夫に診察される嫌さとは全く別物のようであった。一種気の遠くなりそうな甘さがそこにはあった。草香はしかし早金のように打っている心臓のことには一言も触れなかった。結構です。ちょっと横になってください。どうぞこちらです。平岡さん、まだ時間かかります？奥様、先日は失礼いたしました。どうも。こちらこそ。先生、いかがなんですか？診察中だよ君。奥様、お大事に。どうも。本人があんまり嫌うものですから嫌に君も嫌われたもんだね。どうも信用がないようです。まあ改まって診察だなんて言うと嫌がるもんだよ それより公認教授の件だけども、それとなく教授会の意見を聞いてみたんだが、大体注目の見るところ次は君だと思ってくれてるらしい。どうもいろいろとご心配いただきまして。正確なことは腎盂撮影の結果が出ないと何とも言えませんが、まず腎臓結石に間違いないでしょう。どうして石なんか抱え込むことになったんでしょうか？他に抱え込むものがなかったからじゃないですか？こうなるとやはり切らなければいけませんの？それは諸岡助教授が判断なさいます。主人が執刀しますの？ここでやる以上そういうことになります。一番信頼できていいでしょう。ただ一つだけ引っかかるんです。教授の娘で諸岡君の奥さんということで、こんな特別扱いすることです。先生、大勢の患者さんが待合室で順番を待ってるんですからね。私もそう思いますわ。これからは普通に外来に並びます。残念ながらもうその機会もないでしょう。重症患者を待たせるわけにはいきませんからね。私重症ですの？重症です。草田先生、東出さんという方は急患で担ぎ込まれました。東出さんは肩を刃物でかなり出血してます。ご主人の方か？いえ、奥さんの方です。横堀先生が見てらっしゃいますけれども、先生にぜひ来ていただきたいそうです。救急室か？はい、分かった。ちょっと失礼。あの救急室ってどちらでしょう？外来の突き当たりですけど。奥様ご存知なんですか？東出さん。ちょっと小さい時近所だったんです。そうですか。今いらしても処置中だと思いますけど。なんか死ぬだよ、死ぬだよ、死んじゃダメだ、死んじゃダメなんだ、死んじゃ。山田市長さん、第2病棟までお願いください。東出さん、ちょっとやっちゃった。東出さん、あなたどうしてそんなに直子さんのことを信じてあげられないんですか？奥さんがかわいそうだって思わないんですか？違うんだよ。俺あいつが好きなんだよ。大丈夫です。
助かるんですか、直子。しきりに自分が転んだんだ、包丁の上に転んだんだと和事のように言っています。違うんだよ。なんかと言うんじゃない。少しは奥さんの身にもなってあげることだ。入院することになると思います。部屋が決まったらお教えします。さあ行こう。ゆき子ずいぶんかかってるね。あ、そうですね。行ってきましょうか。いや、もう来るだろう。あ、小川君。はい。食事に行ってくれていいよ。はい。お先に行かせていただきます。うん。君。くだらんものが来てるんだけどね、読んでみるか。くだらんことを勘ぐるやつがいるからね、気をつけないと。これは全くくだらない抽象だな。こんなこと書いても一文の得にもならないと思うんですがね。いや、もちろん抽象だろうけども、疑われるようなことはしないに限る。そうだろう。どうもご心配をおかけして申し訳ありません。いやいや、これいただいておいていいですか。おい、はい、どうぞ。ずいぶん遅かったね。直子さんのことご存知？直子さん？ああ、東出さんのことか。怪我をしたらしいじゃないか。ええ。大丈夫、助かるらしいよ。それはそうですけれど。なんだ、一人心配せさせてそっちに寄ってたのかね。それよりお前さんの方はどうなんだ。私重症なんですって。そうか、そりゃ困ったね。あっちこっち引っ張り回されてまるで拷問だったわ、うん、横堀さんと草加さん恨むわ。それは筋が違うよ。もっと上の責任者がいらっしゃる。そうね。そんなこと言っておごらせよったってその手には乗らないよ。昼飯は引っ張り回された割にはお腹空いてないの。ショックが大きすぎて今すぐ入らないんだろう。お父さん、食べるんだったらおそばぐらいなら付き合ってあげてもいいわよ。なんだ、人におごらせといて恩に着せよってんだから。困ったやつだよ。どうですか、親子水入らずで太平飯でもおそばでもお召し上がりになっちゃう。私電話してみましょうか。君はダメなのか。私はちょっと臨床教室会がありますんで。あ、そうだったね。それはどうもご苦労さん。じゃあね、原稿の方片付けしまうからそれまでちょっと待ってておくれ。はいはい。高行は先刻からユキコが自分に見せたことのない明るい顔をしているのを見抜いていた。彼はそれが草加に会ったせいに違いないと思った。自分から仕掛けた罠に高行は思いがけない嫉妬の炎を燃え立たせていた。直子さん、後で見舞って帰りますわ。ん？うん、そうだな。では私はこれで。ん？あ、草加さんによろしくおっしゃっといて。あ、言っとくよ。特別扱いは困るって叱られたわ。
草加先生は研究室だと思いますけど。ありがとう。いや、面倒なこと押し付けてすまなかったな。いや、カルテは外来に置いといたが、まあ難しいもんじゃないだろう。ありがとう。どうして君自身が見てあげないんだ。どうも自分の女房となると自信が持てなくてな、君の意見が聞きたかったんだ。それにいくらやつどういうわけか俺に見てもらうの嫌がるんだ。あ、そうそう、特別扱いのこと君に叱られたって恐縮してたよ。奥さんはもう帰られたの？いや、親父と昼飯食いに行った。うん、行くか。いや、草加、お前何を断ってるんだ？別に。こだわってるのは君の方じゃないのか？君にユキコの診察を頼んだことか？学生時代俺は君に打ち明けたことがある。こんなことになるとは知る由もなかったからな。おい、君はまだそんな。いや違うよ、そんなこと言ってるんじゃない。それを知ってる君がどうして名指しで俺を選んだりしたかだ。今日手のついてんのは君しかいなかったからだ。しかし君は今でもそんなことにこだわってるってのは意外だったな。いや、君の方がこだわっててあんなことしたのかと思ったんだよ。いや、それは全くの誤解だよ。そんなつもりはないんだ。そんな風に取ったんなら謝る。悪かったな。おい、それよりお前の歓迎会のことなんだが。いや、勘弁してくれよ。飲むかい？いい。でもここのとこ荷物の整理かなんかでも大変なんだ。そうか、じゃあ落ち着いてからにしよう。あ、例の東出の奥さん刺されて担ぎ込まれたらしいな。いや、本人は自分で転んだんだって言ってたよ。しかし看護婦の話じゃ亭主にやられたんだと言ってたぞ。そうじゃないのか？さあ、どうかな。しかしこれでこっちの勝ちだな。例の輸血事件も亭主には因果を含めたんだろうな。それで喧嘩になったんだろ？誤解も甚だしいとお説教しといたよ。なんだって？どこにも証拠が上がったわけじゃない。そうか。まあいいや。手術ってことになっても気にするほどのことはない。諸岡君に任せとけばあっという間に済んじまうよ。でも入院するんでしょ？当たり前だよ。その間にマキちゃんをうちで預かるかな。ああ、私の入院もマキを連れて帰れる謀略かな。お前を病院に取り込めといてその間にマキちゃん手なずけちまうかな。マキによく言い聞かせとかなくちゃ。うん。ああ、うまい。昔からお父さん好きね。うん、こんなうまいものどうして食べんかな。諸岡君最近どうだ？どうって？うん、あの男遊んだりすることあんのかね。さあどうかしら。昔のお父さんほどじゃないと思うけど。わしがいつ遊んだ？何かそんな噂でもあんの？いや別に。ああ、うまいね。しかしこれがユキコが父の元気な姿を見た最後となろうとは誰が予測できただろう。こちらです、どうぞ。直子さん、これ。すいません。花瓶ですね。借りてあげます。あ、すいません、一緒に行きます。ユキコには
直子の姿が神々しくさえ見えた。ゆき子は直子の顔に満足している女の顔を見た。すぐによくなるわ。ただいま。ママどうだった？お帰りなさいませ。ただいま。大したことなかった？そうよかったね。だから千代さんが言ったでしょ、ママは子供の時から大げさなんだから。あのお食事はおじいちゃんと済ませてきたわ。まずに息を連れていかないで。ごめんね。諸岡先生と小刈子看護婦の噂は病院内誰も知らぬものはありません。本当？どうすんの？全然全く気にしない。そうね、こんな投書なんかほっとけばいいのよ。それよりあんなことなすっていいんですかね。何を？奥様、草加先生に見せさせたりして焼けぼっくりに火がつくわよ。それもいいだろう。寛大なお方。でも二人昔は恋人同士だったんでしょ？昔の恋人の前で胸を広げてうっとりした顔してらしたわよ。いやらしい。おい、ジェラシーって感じは全く持ち合わせやお茶どうぞ。そこへ寝なさい。今度は私が診察してあげる。酔ってらっしゃるんですの？私が見てあげようというのは不服なんですか？マキが起きてきますわ。そこへ寝なさい。どうしたんです？草加の見立てが間違ってないかどうか。さあ前を開いてそこに寝なさい。
出てよろしいでしょうか。もしもし。あ、千代さん、どうしたのこんな時間に。え、お父さんが。どうしたんです。すぐ行くわ。お母さんにしっかりするように言っといてちょうだい。お父さんがどうかしたんですか。心臓発作ですって。何ですって。今日あんなに元気だったの。草加がやってきたのは医局の連中がほとんど引き上げた9時少し過ぎだった。はい、ただいま。どうもお待ちいたしておりました。みんなは。先ほど看護さんたちはまだ残ってらっしゃいますけど。それじゃあ僕は。あ、でもせっかくいらっしゃったんですから、どうぞ。あ、あ、遅くなってしまった。おお、なんだ。うわ、待ってたんだ。上がれ上がれ。いや、外に車があったからまだみんないるかと思ってちょっと寄ってみたんだ。いや、みんなアルコールが入ったもんだからな、車置いて帰ったんだ。俺そんなことあったんだ。上がれ上がれ。じゃあ、小田君たち送っていくか。どうぞどうぞ。あ、どうぞ。こっちにしようか。あ、ご苦労さん。遅かったんですね。うん、ちょっと来客があったもんだな。何から何まで本当にお世話になりまして。いえ、疲れたでしょう。おい、そんな挨拶いいじゃないか。あ、おつまみおつまみ。いや、もう僕はすぐ失礼しますから何もしないでください。でも、もう残り物しかございませんですけれど。外はだいぶ冷えてたろう。いや、手塩に比べればまだまだ。先生、なんか温かいもの作りましょうか。うん、頼む。はい、もう私やりますから、どうぞあちらでご一緒に。私たち病院で立つこと慣れてますから。でもお疲れでしょう。どうぞ私やりますから。どうぞ私たちもお気遣いなく。しかし炊かないもんだな。うん、まあ前から血圧は高いのは気がついてたんだが、こんなに早いとは思わなかったな。後任の院長問題もあるし、これからゴタゴタするな。ゆき子、あなたもこっちへ来てお相手しなさい。はい。ゆき子は呼び出しの電話を執拗にかけさせられた時から何か夫の企みのようなものを感じていたが、それが何であるのか、もう考える気力もないほど疲れ果てていた。草加先生、おかわりは。いや、僕はもう結構。そうですか。しかし、お手伝いさんがいないと不自由だろう。そうでもないよ。心当たりはないのかい。いや、一人暮らしも結構気ままでいいよ。まあ、家政婦さんを探すよりは身を固めることを考えるんだな。そろそろ年貢の納め時だぞ。手塩の家政婦さんまだ行方不明なんですか。先生、何か悪いこと仕掛けて逃げられたんじゃないんですか。いや、むしろその反対らしいんだ。草加はモテるからな。結婚してもいいと思ってる人はいないのか。我々でよかったらいつでも間に入るぞ。なあ、ゆき子。そんなアパートを探すようなわけにはいかんさ。ん、これはうまいな。君が作ったの。そうですか。うん、しかし君たちもそろそろ考えないと生き遅れるぞ。もうとっくの昔生き遅れてますわ。君のような美人が今まで一人でいるってのはよっぽど理想が高いんだな。そんなことありませんわ。自分じゃ大やすりしてるつもりなんですけどね。私一度もプロポーズされたことないんです。
よっぽど嫌われるたちなんですね、私って。平岡さんなんか虫がたくさん寄ってきて追っ払うの困ってんじゃない。私当分結婚なんて考えてません。ほら、どうして。今の仕事続けていきます。今そんなこと言ってもね、年々年を取ると寂しくなるわ。まあ明日のことは分からないけどね。私もそろそろ。そうだな、じゃあそろそろ失礼しよう。ああ、まだいいじゃないか。あ、そうか、もうこんな時間か。一個あなた送って差し上げなさい。はい、表出れば車拾いますから。僕送ってくよ。君寮だったね。はい。君はまだいいじゃないか。いや、もうそろそろ帰らないと。帰ってお引き止めするとご迷惑かも。ごちそうになりました。一個あなた一緒に送って差し上げなさい。はい。浅井川家で草君を下ろして、それから寮へ回ったって大したことないだ。はい。いや大丈夫ですよ、外出ればすぐ車拾いますから。でもこの雪だ、案外車はないぞ。走ればすぐですか。奥様、本当にありがとうございました。こちらこそご迷惑をおかけして。どうぞお気をつけて。じゃあおやすみ。おやすみなさい。おやすみなさい。だいぶ降ってきたけど大丈夫ですか。慣れた道ですから。あなた気づいていますか。諸岡君があなたと僕のことをこだわっているようです。気をつけてください。あの人何を考えているのか私よく分かりません。学生時代僕の方がお宅へよく伺ったし、教授にも可愛がっていただいた。そんなことが今頃気になりだしただけですよ。それじゃあ。どうも今日はご迷惑をおかけしまして。いや、こちらこそ気をつけて。はい。おやすみなさい。おやすみなさい。遅かったんですね。心配しましたよ。夏タイヤですもの、雪の中そんな早く走れませんわ。明日はスノータイヤに変えなくちゃ。どういう道順で送ったんですか。
言えないんですか。寮へお二人お送りして、久坂さんをアパートの前で。そうですか。お作りします。あなた何か忘れてるんじゃないんですか。母のことですよ。お父さんが亡くなって悲しいのはよくわかりますけども、僕の母のことを忘れてもらっちゃ困りますね。お母様パークホテルでしょ。お母様あなたから、うちはガタガタして落ち着けないだろうからホテルへ行くようにって言われたって、そうおっしゃってました。そうですか、知ってたんですか。あなた一言も僕に聞かないから忘れてるのかと思いましたよ。お風呂に入っておやすみなさい。どうですか。今日はだいぶ気分もいいようなんです。はい、栄養は取ってますね。うちの人にも働いてもらわないといけないんですけどね。あんた仕事溜まってるんでしょ。夜鍋でやってるから大丈夫だよ。病人はつまらないことに気回すんじゃねえんだよな。傷の治りも順調ですし、あとは体力をつけることが一番ですからね。はい、ありがとうございます。貧血も良くなってるから、この分だと退院もそう遠い話じゃないでしょう。じゃあまた来ます。お大事に。ありがとうございました。久坂先生。私たち良一のことは忘れることにします。忘れる。はい。本当に忘れることができますか。良一のことは忘れよったって忘れるもんじゃありません。でもあの交通事故のことは。無理して取り下げることはありませんよ。無理するとかえっていつまでも残るもんです。良一は私たちの子だと信じてます。もう女房を疑うのはごめんです。それが分かれば偉いもんだ。よろしくお願いします。
い先生だな。あの先生は間違いをやるはずなんかねえよな。だからって何もおめえを疑ってるわけじゃねえんだよ。あの先生に洋服の一着も作ってやるかな俺。食べるか。食べなきゃダメだよ。今久坂先生がそうおっしゃったじゃねえか。うん、なあ、栄養つけなきゃダメだって。院長の後任は第二内科の竹内君だし。あ、そう、まあ、適当なところだろうな。奥さんはいつ入院する？今ちょっと疲れてるからな。病院に入った方が早く疲れが取れるんじゃないかな。久坂先生、外来の時間です。あ、今すぐ行く。はい、後でちょっと話したい。うん、じゃあお昼はどうだ。先生、何ぼんやりしてらっしゃるんですか。いや、遅くなった。心配なクランクでもいるのか。いや、どうも初心ってやつは苦手なんだ。つい5分が10分、15分になってなかなか数がこなせない。容量が悪いと能率は上がらんぞ。しかし、初心のチェックでミスがあると後で見るやつの誤信を招く恐れがあるからな。なんだ、どうも我々は信用ないらしいな。そんなことはない。で、話してのは何だ。ユキコのことか。いや、古賀律子のことだ。古賀？古賀君はどうしたんだ。何でもないって言うつもりか。噂は立てられてるらしいな。噂だけかい。彼女に会ったのか。彼女が何を言ったか知らんが、お前彼女とは昔噂があったらしいな。話をそらすなよ。しかしお前も早耳だな。帰ってきてからはまだ半月だぞ。どうなんだ。そうだとしたらどうだって言うんだ。すぐ手を切れ。おいおい、命令するのか。彼女がどんな女かお前知らないわけじゃないだろう。どんな女。6年前俺のことを投書したのは彼女だよ。そんなことはどうして断言できるんだ。用心深く書いたつもりだろうが一つだけミスがあった。彼女しか知らないはずのことが書いてあったんだ。おいおい、そんな仲だったのか。いや違う、オペの時のことだよ。いや俺は誓って何でもないよ。俺と河合さんの件だって全くの彼女の中傷だ。もろがこのままほっといたらどんなことをやられるか分からんぞ。ありがとう。忠告はありがたく聞いておくよ。お前の推測は全くの的外れだ。彼女とは何でもない。なんだ、信じないのか。いや、話ってのはそれだけか。お前どうしてそんなに俺のこと心配してくれるんだ。同期の友達としてか、それともユキコがかわいそうだからか。だとしたら内政干渉だぞ。お前はそんな風にしか受け取れんのか。もっと素直に受け取ったらどうなんだ。この際だから一言だけ言わせてくれ。人前で同僚呼ばれは困るんだ。
昔はいざ知らず、今は講師と助教授だな。まあ二人だけの時は呼びつけても構わないんだよ。だけど俺の言ってるのは人前でのことだ。そうか、気がつかなくて悪かった。これからは気をつけるよ。他に話はないのか。東出夫妻が事件を取り下げるそうだ。ああ見えてもなかなか立派な男だよ。まさか当てつけのつもりじゃないんだろうな。